芸人のバンバンを送るあのピン芸人って言われたらちょっとなんか一発芸やろうかなと思ったんですけど、なんもないんでじゃあなんか一個笑ってくれるの期待します。雨が降ったらワイがパーしてワイパー。ありがとうございます。あの僕の精一杯のもうこれ以上は出ないですね、今日はですね、まあ尺八を吹くっていうことで、まあ、和楽器の曲と、まあ、ピアノと一緒にやる曲を持ってきてるんですけど、まあ1個の曲がだいたい100年ぐらい前の曲、もう1個の曲がだいたい300年前ぐらいの曲です。懐かしいと思います。あの僕もその作曲者の方とは全然会ったことないんですけど、はい。で、まあ1曲目に和楽器の曲をやるんですけど、まあ西洋の曲と全然違うのが、なんか普通の楽譜だったらだいたい1分間にテンポどれぐらいっていうの書いてあるんですけど、和楽器の楽譜は全然書いてないんですよね。ゆっくりとかちょっと早くとかそれぐらいしか書いてないんで、まあその辺の間っていうのが和楽器はあるんで、まあ、そこ注目して聞いていただければなと思います。了解です。はい、ありがとうございます。じゃあじゃあさすが、すいません和楽器の曲ソロなんで、あのはい私だけです。イエーイ、頑張れ。あ、ちょっとまだチューニングするね、まだです。あの湿気で音が変わっちゃうんで。はい、じゃあいきます。
先に言う予定だったんですけど、まあ、これがどういう曲かっていうのを、まあ、最初に説明するべきだったんですけど、はい、忘れてました、すいません。あの春の海っていうあのお正月とかによくかかってる曲で、本当は琴の曲なんですけど、まあ、ちょっと今日尺八だけで、まあ、ちょっとこの場の尺に合った曲に直してやりました。はい、ありがとうございます。あの、はい、うまく言いました。はい、で続いてなんですけども、なんっけ、ちょっとすみません、曲名が長くて僕があんまり覚えてないんですけど、バッハをやります。主よ人の望みの喜びよっていう曲を108のキーに合わせてやろうと思いますので、名曲です、名曲でございます。なんかバロック音楽って言われてるらしいんですけど、すみません、詳しくは分かんないので。で尺八って結構さっきみたいに、まあ首を振ってっていう曲もあると思うんですけど、あれって音程を変えてるんですよね。あの首の角度が変わると音程がだいたい半音ぐらい変わるので、それに合わせて変えてます。で次はちょっとそれをなくして押さえてやるので、フルートっぽい音になります。ではでは、準備ですか。うん、音だけください。
バングー青木でした。すごいですね。